今日の字は背景です。手辺の縦画は右寄りにしましょう。三画目は縦画の中心あたりを通ると綺麗です。作りも縦画は右寄りに、上部を開けましょう。形の字は上部の左右の空きに気をつけましょう。左払いは曲線的に。手紙の冒頭に書く慎んでの意味です。遠慮美徳とする日本人の素晴らしい表現です。なので日本のおばさんももう少し控えめにされた方が。私か。